2番8番関東勢、人気の関東勢は中段以降、さあ後ろ攻めから3番三谷が上昇していきます。今年4度目の G3 優勝に向けて3番の三谷隆起上昇。3番7番の西日本がまずは仕掛けてきました。これに乗り換える動きは関東2社です。1番の浅井が依然先頭を走っていまして、赤羽見える4コーナー通過してきました。1番5番中部勢のその外側、3番の三谷隆起後ろを伺いながら、内と外をちらちらと確認する3番の三谷。さあ三谷はどういった競争を仕掛けるのか。抑え込まれた6番新山はここは出ていけない状態。2番の平原外側、3番での位置でジャンゴを迎えました。さあ3番の三谷が先頭、6番の新山が叩きに行く。2番の平原浩太は現在8番手です。ジャンが激しくなって4コーナーカーブ、6番の新山が叩いて先頭へ。東北勢できました。あと追って3番の三谷は中段4番手、1番の浅井が6番手、2番の平原8番手。さあ1番浅井の先まくりだ。1番浅井の先まくり、5番手4番手合わせて3番の三谷。三谷が行く。1番浅井は外に振られた。3番三谷のまくり現在3番手、逃げる6番新山、9番車迫る外から4番車、最後は4番車和田圭。
今年4度目の G3 優勝を向けて3番三谷、そしてこちらは東北勢の軸6番の新山、ゴールドウィング賞発走いたします。唯一の3名ライン形成されまして6番新山が前を引っ張ります。さあそして2番の平原浩太、西武園記念3度目の制覇に向けて完全部リーチになりました。さあ決勝の舞台です。気合い入れて最後に2番の平原浩太ハンドル握りました。12レース決勝スタートです。さあまずは内側から1番の浅井が上がってきました。1番浅井に続いて5番の吉田と中部勢が前に立っていきます。3番手ですが6番の新山恭平上がります。2番の平原、8番芦沢、続く3番三谷、7番の井上がその後ろ、8番手に9番成田、最後尾4番和田の体制となっています。初回の3コーナーに9名入ります。1番の浅井浩太が先頭であります。
競輪ダービーに向けて雰囲気作りのここは総力戦、自力自在客室1番浅井康太、競輪界の2度頂点に立った男です。1番の浅井の番手マーク、5番の吉田聡弘続きます。強力な縦型中部勢が前段に構えてレース2周回目、1コーナーのカーブです。さあ3番手ですが、6番の新山恭平が入りました。唯一の3名ライン組まれまして、東北勢ここは長さを生かしたい6番新山です。昨日は打ち抜けイン詰まりを回避してそのまま先行して1着の大健闘でありました。6番新山、番手マーク9番成田です。今年は昨年上回るペースで勝ち星を挙げています。1社マーク校舎が番手マーク、そして4番の和田家、北先生から縦の切れもあります和田家、ここはチャンス十分か。6番9番4番東北勢の後ろでありますが、2番車平原幸太が立っていきます。さあ59周年60周年を制して、そして今年も制覇するか2番の平原幸太、2番の平原には8番の橋沢大輔つけます。次回 G1 戦線復帰、近況好調茨城の堅実マーカーが2番平原をマークです。2番8番関東勢、人気の関東勢は中段以降、さあ後ろ攻めから3番三谷が上昇していきます。今年4度目の G3 優勝に向けて3番の三谷隆起上昇、3番7番の西日本がまずは仕掛けてきました。これに乗り換える動きは関東2社です。1番の浅井が依然先頭を走っていまして、赤番見える4コーナー通過してきました。1番5番中部勢のその外側、3番の三谷隆起後ろを伺いながら、内と外をちらちらと確認する3番の三谷。さあ三谷はどういった競争を仕掛けるのか。抑え込まれた6番新山、新山はここは出ていけない状態。2番の平原外側、3番での位置でジャンゴを迎えました。さあ3番の三谷が先頭、6番の新山が叩きに行く、2番の平原幸太は現在8番手です。ジャンが激しくなって4コーナーカーブ、6番の新山が叩いて先頭へ、東北勢できました。あと追って3番の三谷、三谷は中段4番手、1番の浅井が6番手、2番の平原8番手。さあ1番浅井の先まくりだ、1番浅井の先まくり、5番手4番手合わせて3番の三谷、三谷が行く、1番浅井は外に振られた、3番三谷のまくり現在3番手、逃げる6番新山、逃げる6番新山、9番車迫る外から4番車、最後は4番車和田圭、最後は4番車。12レース決勝伸びてきたのは4番車和田、うちのコース7番井上、そして左右内9番6番6番9番3着は接戦、最後伸びてきたのは東北勢3番手回り4番和田家。リプレイです。3番車三谷は浅井のまくりに合わせました。しかし伸びかなわず4番の和田家が直線鋭く伸びました。最後手が高々上がりました。4番車和田家 G3 初制覇。12レース決勝一応のゴール通過ですが、4番7番3着は9番6番6番9番接戦です。正式な決定をお待ちください。12レース決勝の舞台でした。This love that you never started, you once destroyed a broken heart that was already shattered. Holding on to what we had.